黒バラのワルキューレ。当機を間もなく新羽田空港に着陸いたします。なお予定より2時間遅れとなりますことを深くお詫び申し上げ。もう到着か。動き出したら早かったな。それにしても今更面接の夢を見るなんて、意外に緊張しているのかな。今日から国防自衛軍対キメラ迎撃本部付けか。無事にやっていけるといいんだが。参ったな。ここから先は本部に行く電車がもうないのか。飛行機が遅れたのが痛かったよな。こんなことなら迎えの車を断るんじゃなかった。タクシーはいくらするんだろう。首都だからやっぱり高いんだろうな。迎え断ってるから自腹だよな。まあ歩いても行けないことはないか。ちょうどいい運動だと思えばいいか。よし、そうと決まれば早速行動だ。完全に夜になる前に本部に着かないと。いつキメラに襲われるかわからないからな。いるな。だが武器がない。逃げられるか。無理か。くそ、素手でやれるのか。これを使ってください。誰だ。役も愛です。それより早く。あなたなら使えるはずです。わかった。
来い。最強のビギナーズラックは伊達じゃない。撃退する。ほら、撃った。よし。終了。さすがですね。はあ、なんとかなったな。ありがとう、ヤクモさん。でも、この武器は…しまった。仲間を呼ばれた。ヤクモさん、君は逃げるんだ。ビギナーズラックはやっぱりビギナーにだけってことか。だがこれからは運だけじゃないってことも証明しないとな。被害のある方だということは分かりました。でも無茶はしないでください。ヤクモさん、君がキメラ。この武器は飾りじゃありませんから。ほら、ぼーっとしないで体勢を立て直しましょう。ああ。さあ、行きましょう。君のおかげだ。ありがとう、ヤクモさん。俺は白峰朝日少尉。本日付で国防自衛軍対キメラ迎撃本部に赴任してきた新人隊長さんでしょ。え、なんでそれを。それは、はぁ、あいずるい、抜けがけだ。二人ともちょっと遅かったわね。僕がかっこよく現れてかっこよく助ける予定だったのに。アマル、予定は往々にして未定だよ。でもでも、僕の中ではそれが規定路線だったの。その君たちは。すみません、もう少しだけ待ってくれますか。どうせなら全員揃ってからの方がいいですから。全員噂をすれば、はあ、ほら、キメラ、あなたか。ご心配なく、もう型はついています。彼女たちが相手をしたんですから。彼女たちって。あら、もう皆さんいらっしゃいますの。すまない、どうやら少し遅れを取ったようだな。このキメラを君たちが。彼女たちには運動にもなりませんよ。では全員揃ったところで改めて、国防自衛軍対キメラ迎撃本部所属独立遊撃試験隊が5名、白峰朝日新隊長をお迎えに上がりました。独立遊撃って、
君たちが申し訳ありませんが、悠長に驚いている時間はありません。篠原本部長を待たせておりますので。そういうわけなので急ぎましょう。ここから先は指揮をお願いいたしますわ。おお、いきなり腕の見せ所だね。頑張ってお兄さん。品定めです。おお、なんだか得体の知れないみんな期待しているんですよ。私、ああ、じゃあみんなよろしく頼む。失礼します。独立遊撃試験隊の八雲です。白峰朝日少尉をお連れしました。入りたまえ。白峰朝日少尉だね。はっ。到着が遅れてしまい申し訳ありません。あの時間では列車もなかろうと私の勝手な判断で迎えをやったのだが、迷惑だったかな。いえ、彼女たちが来てくれたおかげで九死に一生を得ました。私たちも新隊長の腕前を確認することができましたしね。そうか、互いに利を得たのならよかった。ではアイ君、他の隊員にも休むよう伝えてくれたまえ。は、了解いたしました。何か。いや、すまない。知人に似ていたものだから驚いてね。さてと、改めて自己紹介といこう。私は篠原大輝。ここ国防自衛軍対キメラ迎撃本部の本部長を務めているものだ。キメラに関しては今さら説明するまでもないと思うが、ま、規定なので適当に聞いてくれ。全ての始まりは1818年の巨大隕石落下事件、通称ブラックガーネットと呼ばれる隕石から未知のウイルスが発見されたことに端を発している。人や動物に感染し身体構造そのものを作り変えてしまう。それはキメラウイルスと名付けられた。感染したものがどうなるかは君もよく知ってんだろう。ええ、発症した場合高い知性を発揮するのと引き換えに徐々に理性を失っていき、やがて全身が怪物と化して暴走してしまう。我が国は比較的早くに鎖国したから世界的パンデミックからは逃れられたがね。それでも罹患するものは後を絶たない。我々国防自衛軍対キメラ迎撃本部の目的は人ならざるものとなったキメラを倒し今以上の感染を防ぐことだ。そして君がこれから任される部隊はその戦いの最前線に立つものである。かつ最先端の技術を持つ最新鋭の遊撃隊でもある。初陣で絶望的な戦況に陥りながらもたった一人でキメラを倒した最強のビギナーズラック。未だ試験運用であるこの正体にどうか君の運と力を貸してくれ。はっ。白峰朝日少尉、誠心誠意務めさせていただきます。ありがとう。では君の直属の上司を紹介しよう。来ているな、入れ。長谷宮子中佐、参りました。彼女が君の部隊の司令官だ。今後は彼女の指示に従って動くように。はっ。ご指導ご鞭撻のほどよろしくお願いいたします。通り一遍の挨拶はいい、言葉はいらん。被害は態度で示す。お、はい。では初めての命令を下そう。まずは本部内を歩き回って構造を把握して、それと貴様の部下となる隊員たちへの挨拶を忘れるな。副将。はっ。徒歩による本部内の構造の把握および部下たちとの面談による相互認識、以上了解いたしました。よし、一通り終えたらここに戻ってこい。失礼いたします。どうかな、彼使えそうかい。現状ではなんと小娘どもに舐められぬよう祈るばかりです手厳しいな。今の世の中前線に立つ男は貴重だ。
サポートよろしく頼むよ。は、了解いたしました。無事に帰ってこれたな。お、君が噂の新隊長？そうですけど、あなたは？俺は風見直之、独立遊撃試験隊のメンバーだよ。以後、よろしくな。え、あなたも？なんだよ、可愛い子いっぱいの中男一人でラッキーとか思ってた。見た目と違って案外肉食系だね。そんなこと思うわけないだろ。俺はここに戦うために来たんだから。なるほど、結構お堅いのね。さすが機体の隊長さんだ。しかし君も命令とはいえ物好きだな。キメラウイルスの罹患率は圧倒的に男の方が高いってのに、おかげで人口比率はガッタガタ、今や空前の女性余りとも言われるくらいなんだぜ。前線に送られるなら軍を辞めてもよかったんじゃないか。まあそのうちは貧乏だから、軍を辞めると生活が厳しいわけでして、何より女の子だけを戦わせて自分は安全な場所でのんびりしているのは好きじゃないんだ。そういう君はどうなんだ？なぜ独立遊撃試験隊に？好きでいるわけじゃない、いなきゃいけない理由がある、それだけだ。まあここもそんなに悪くないぜ。何より飯がうまい、有能な洗濯係もいるしな。そうか、飯が美味しいのは重要だな。俺は白峰朝日、よろしく風見くん。風見でいい、くれぐれも女の子たちの機嫌を損ねるなよ。ああ、できる限り努力するよ。ここはランドリールームか。ああ危ない、どいてください。え、うわ、なんだこれ、シャツ？ズボン？すみません、回収した洗濯物が多すぎてバランス崩しちゃって。怪我はないっすか？おう大丈夫だけど、君は？もしかして今日来るって噂の新隊長さんすか？これは失礼しました。自分は篠原健吾、独立遊撃試験隊の一員っす。バリッバリ前線メンバーっすよ。おう、俺は白峰朝日、今日赴任しました。て、君試験隊の隊員なのに洗濯係？はい、ここじゃ自分が一番下っ端なんで何でも言いつけてください。自分プロの雑用係っすから。元気いいな。はい、それと洗濯へのこだわりが取り柄っす。どうぞよろしくお願いします。こちらこそよろしく。そういえば篠原って、篠原大輝本部長と何か関わりが？なあ、大輝さんは一族の分血人に当たりますね。一族？まさか三大財閥の一つの篠原家だったり？はい、まあその隠してもバレちゃうんで、自分一応そこの後継ぎだったりします。一宮高司と共に軍に出資しているあの篠原だよな。その御曹司がどうして？自分からお願いしたんです。将来篠原を背負って立つ身だからこそ軍の内情を肌身で感じておきたいって。だからってなんで雑用係なんか、君なら士官の道もあっただろ。なあ、自分頭良くないんで肉体労働の方が性に合ってるっす。そうなんだ。やっぱり部下が篠原の人間だと使いにくいっすか？そんなことはない、ここにいる時点でみんな立場は一緒さ。キメラと戦う同志なんだからな。ですよね、ありがとうございます。
今後ともよろしくお願いします。あ、洗濯物は21時までに出しておいてください。色物、おしゃれ着はネットに入れておいてくれると助かるっす。了解、こちらこそよろしく頼む。あら、本部長とのお話はもう終わったんですか？ああ、それで部隊のみんなに挨拶してこいってお沙汰に指令が。お沙汰に指令、綺麗だけど怖いでしょ。でも根はすっごくいい人なんですよ。慣れるまで時間がかかりそうだけどね。改めて今日はありがとう。ヤクモさんが助けてくれなかったら今俺はここにいなかったと思う。間に合ってよかったです。でもなんで迎えを断ったんですか？夜はキメラが活性化するから危ないのに。ああ、田舎者の佐賀というか、電車でさ、首都を回ってみたかったんだよね。都会ってどんな風なんだろうと思ってさ。はあ。飛行機が遅れなければ夕暮れ前には本部に着く予定だったんだけど、なかなか出発しないし、着いたら途中で電車が終わってるし、タクシー乗ろうにも現金の持ち合わせがなかったし、カードも。あの、白峰隊長って、失礼ですけどちょっと抜けてるって言われませんか？ちょっとだけ言われる。自分でも直そうとは思っているんだけど、これがなかなか。面白い人ですね、白峰隊長って。え、そうかな。はい、とっても。今日は白峰隊長とお話できてよかったです。これからいろいろとご迷惑をおかけするかもしれませんが、よろしくお願いしますね。ああ、こちらこそよろしく頼むよ。白峰です。挨拶に来たんだけど、入っていいかな？いいですよ。お風呂上がりなのでまだ何も身につけていませんが、それでもよろしければ。そうか、じゃあ失礼しま…ってダメだろ。いくら本人がいいと言ってもだな、いきなりそんなラッキースケベな展開が許されるわけ。いや、でも待てよ、これはもしかしたら試されているんじゃないのか。田舎の地で培われた俺の純朴な紳士力がドアノブを握る右手に宿りしとき、ガイアが扉を開けと囁きかけ。何をブツブツ言っていらっしゃるの？さあお入りになって。あ、服着たんだね。うん、まあ時間あったしね。ようこそ私の城へ、白峰新隊長様。様付けはよしてくれ。一宮ルナですわ。よろしくお願いいたしますね。ああ、よろしく、一宮さん。お、一宮。あ、まさかあの一宮、軍を支える三大財閥の一つの？ああ、我が一宮家と高塚家、それと篠原家の三家はそう呼ばれているようですわね。一宮のお嬢様が、なんでこんな前線に？あら、資料をご覧になっていないの？事のいきさつはそこに書いてありますけれど。極秘資料だから詳細は伏せられていたんだ。まあ、赴任が決まっている隊長にすらメンバーを伏せるなんて、軍の機密主義が徹底されている証拠ですわ。素晴らしいですわね。うん、まあそうかな。ちなみに私たちはじっくりと隊長のプロフィールを眺めさせていただきましたわ。身長、体重、それからちょっと待て、なんだか意味深だな。まあそれは後ほど。今後とも仲良くしてくださいますね、白峰隊長。おう、こちらこそよろしく。突然ごめん、ちゃんとした挨拶がまだだったなと思って。俺は白峰朝日、これからよろしく。
君の名前聞いてもいいかな。クー・フランソンです。クー君言いにくいな。クーちゃんかな。クーでいいかな。クーの好きなものって何。ハマル。大事な片割れだから。そっか、仲がいいんだね。じゃあ嫌いなものは。挨拶終わったから、もう話はいいですか。そうだな、この辺にしておこうか。今日は助けに来てくれてありがとう。任務ですから。うん、それでも嬉しかったよ。じゃあ俺はこれで、これからもよろしく。いらっしゃい、お兄さん。さあさ、遠慮なく入って。じゃあ、お言葉に甘えてお邪魔します。ちゃんとした挨拶がまだだったよね。うん、僕はアマル、アマル・フランソン。クーは双子の妹なんだ。僕がお兄ちゃんね。兄弟ともどもよろしくお願いします。え、お兄ちゃんって、君は女の子じゃん。やだなお兄さん、僕は男だよ。見ればわかるでしょ。すまない、よくわからない。俺をからかっているわけじゃないよな。へえ、お兄さんって意外に疑り深いんだ。じゃあ僕に触ってみる？それともここで脱いだ方がいいのかな。いやいいです、俺が悪かった。男同士なのに照れてるの？お兄さんって面白いね。あ、そうだ、あのね、妹のクーのことなんだけど、あの子さ、人見知りが激しいというか、ちょっとした男嫌いなんだよね。そうなのか。わかった、心配しなくても大丈夫。アマル君は優しいお姉、お兄ちゃんだな。呼び捨てでいいよ。ありがとうお兄さん。ああアマル、何はともあれこれからよろしく。一緒に舞台を盛り上げよう。うん、楽しくやろうね。隊長自ら出撃指示ですか。自分ならいつでも準備はできていますが。違う、そうじゃなくて、これからよろしくの挨拶をしようと思ってさ。なるほど、そういえばまだ正式にご挨拶していませんでしたね。大変失礼いたしました。自分は柊木ゆえであります。隊長の部下として軍に命を捧げる所存であります。以後お見知りおきを。おう、うん。柊木さんは軍歴は長いのかな。ここに来るまでに5回ほど転属が、そのどれもが前線となります。すごいな、俺よりも経験があるのか。いろいろと教えてくれると嬉しいよ。自分は部下です。部下は隊長の命令を聞くことはあれど教えることはありません。それが軍というものではありませんか。そうだな、確かに隊長たる俺がしっかりしないとみんな安心して戦えないか。はい、私たちにとっては隊長の言葉が全てです。死ねと言われれば死ぬ、それが部下たる者の役目だとお心に留めておいていただければ。分かったけど、そう簡単に死ねとは言わないよ。いや、絶対に言わない。俺の命にかけてね。頼もしいお言葉、何よりです。これから背中を預ける中だ、俺に足りないところがあったら遠慮なく言ってほしい。了解いたしました。